ん？ああ、いや、まあそう。拾い食いをしていくと。それ、まあ、普通そうだからね。ああ。いや、アホなだけだからね。普通、普通に生活しててそんなことしないでしょ、だって。前回、拾い食いしたら、もう、苦の連鎖だったから、しかも、一回食ったら分かるよね、それ。ああ。学習能力ないんですか？分かるよね、やばいって。食べた時にさ、なんかさ、出るじゃん、表示、タンパク質。ああ、出る出る出る、確かにね。あれが C 弱で、とりあえず一回食べちゃいたくなってたけど、同じ、いや、同じの食ってたもんよね。同じやばいもん食ってたよね。あんた食ってたよ、本当に。何回も食ってたよ、あんた。ジャングルの魔力にやられてた。いやいやいや。正気度下がって、リアル正気度下がってたよね、完全に。リアル正気度も下がってた。本当にね。頭に虫湧いてるよ。死にかけはね、救えないのよ、俺ら。生肉もダメなんでしょ、要するに。普通に考えてダメだよね。ダメだね。刺身もダメだからね、やっぱ今は。ダメだよね。夏なんすごい問題になってたよね、ユッケとかもね。今生で出せなくなってるよね。こっそり出してとかあるんですかね、やっぱりね。そういうことなのよ。そんぐらい危険だってことだよ、生肉はね。すいません、インバイト早く待っていいですか？ちょっと遅いんですけど、すいません。いや、うるさーうるさーちょっと遅いんですけど、すいません。なんか話に語るのも普通でいいんですけど、すいません。うるさー、全然目的地にたどり着けないくせにうるさー。いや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 、今もう私先生より住んでますからね。いやマジすごえそうなの？なんか一緒にやって進めてるっていうよりも各自で進んでんの？だ割と一緒にやった時もあったけど、結構互いにこう分かんないこといっぱいあるからさ、そうそうそう、やまた同じとこまでやりながらみたいな。そう、だから再確認してる感じでお互い。そうそうそう。でジャングルを完全攻略するって言ってますから今。めちゃくちゃ頼もしいじゃん。じゃあもういやだからね、こういう時どうしたらいいですかって聞かれたらもうすぐ答えるから俺ら。だからちゃんと聞く時にお伺い立ってるしろこさん、お達に出してちゃんとお伺いあるんですけどっつって、いやあのじゃないっすよ、あすいませんから、やっぱすいませんから入ってくんないとやっぱり、すいませんって何って言って、しろこさんが例えばこれ作りたいんだけどって言ったら俺がちゃんと言い返すから、延長者自分で調べろって言うんで。いやいやいや、教えてくれない。聞いた意味ねえじゃん。教えてくれないやん。いや、そこはね、まあまあまあ、あんまりね、教えすぎて遅くないかなっていうところで、ストイックに頑張れよって言うんで。これかな ?8 月の3日にプレイしたやつかな？どこっすかね？もう何だっすか？あそこじゃないですか？麻薬カルテルの。麻薬カルテルまで、うん、あーそうですね、そこっすね、なんか人がいた、そうですそうです、あの人がいた痕跡がめっちゃあるところ、はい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 、そう、あそこからだと思いますよ、やっぱちょっとカンカンがあったとこだ、行きますか、あーそこっすね、そこっすね、行きます、じゃあオッケーオッケー、行きましょう、ロードします、はい、なんかセーブデータを名前つけたいですよね、ここまで、あー確かに、つけれないね、うん、なんかヒンチだけだから、なんか間違えてセーブしたらもう本当にもう涙しか出ない。ああ、でもいくつか作れるんだ、セーブデータ自体。あ、5個いったんです、5個まで。ミントさんマイク小さい、こんな大きいのに、もう声も態度もでかいよ今日は。今確かにプロガイドですかね、今前回の最初に戻ったってこと？もうちょいでかくしてみる、もうちょっと、こっちは大丈夫ですか？配信大丈夫かな、もうちょっとだけでかくしてみる。オッケーオッケーオッケー、じゃあちょっとボリューム300万%します今から。ちょっと何も調整してないんだけど大丈夫、あーこっち大丈夫、オッケーオッケーオッケー、やばいやばいやばい、え、ちょっと待って待って待って、俺、え、もえ、あ、オッケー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 、行きました。いや俺もう、なんだこれ、なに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 、あれこれなんだったっけ、え、なになになに、いやもう俺もうとんでもない死にかけの状態から始まったんだけど、どうしよう、え、スバル君ってこと、もしかして、これさ、でもなんか前と違うな、始まりの場所が、え、どういうこと、え、違うセーブデータで始めたってこと、いや同じなはずだけどね、俺たち置いていったんですか先生、いやちょっとこれもう一回最初からやんでもっていうか、いやいいっすね、もう差し替えましょう、速攻、速攻いけるから、あー大丈夫、まあ前行ったとこ速攻いける、速攻いける、マジ、あの前回の4時間があっという間ってこと、ない、あんなもう3、いや1時間でいける、いや1時間でいけますよ、3分じゃないですか、やっぱ1時間ちょっと盛りすぎじゃないですか、ちょっと30分、まあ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 いける、まあちょ1回もうすぐ戻れるからやらね、もう1回、じゃあまたカッパムービー見ないといけないですか、僕たち今、俺らもう転生しまくってるんで、もうめちゃくちゃゴリゴリに強くなってるんで、確かに、あの前回言ったさ、あのやっぱ包帯、しるこさん、ええ、包帯やっぱ大事だから、あれ見かけたら取った方がいいわ、
あの包帯の黄色い花でやってた、ね、そうそうそう、黄色い花咲いてるやつね、そうそうそう、あれね、やっとった方がいいわ。金梅ザハって言うんですよ、シルクさん。俺先生がちょっとやってるやつ見て、あのちゃんと石とか、道具作れるやつはすぐ拾って作って、でもうなんか最終に備えてるのは見たよ、うん、あ、そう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 、うん、もう便いいですね。どうですか、もうやりたくてうずうずしてるんですけど今もう肩がもうぐるんぐる回ってるね今。態度だけだな、でけえの本当に。声はでかくなんねえんだこのゲーム。本当に。態度だけだな本当に。オッケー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 。え、何金梅ザサ？あ、でも金梅ザサの方進んでんでしょ先生より。いや、やってんす、僕やってんす、初めて、初めてです。初心者で。入れます。はい。入れます。あ、金梅とお願いします。お願いします。はい。なんか見えないですよ、すみません。この先生のやつ、視聴に招待しかできない。はい。ちょっと待ってください。お願いします。ゲームに参加する、待ってます。ありがとうございます。待って、避けてます。はい、いきました。はい、はい、ストーリージャングルにようこそ。今やってます。今誘ったよ、多分ロード中。巨大なローディング入ってます。このゲーム画面とか明るくできんの？あ、できますよ、さすがに。あ、ほんと？ええ、うん、ちょっと明るくしよう。これいつ落ちてんの？多分ね、ちょっと明るくしないとむしろリスナー見えないと思う。ほんと？おう、いや本当にこれマジで。ちょっと始まってから。ええ、結構暗いんですよね、初期の設定。何もいじってないんだよね。ああ、ちょっとね、そう、ほんと明るくしたらいいっすよ。本当に暗いから、ね。ローディングです。先生、バナナ取ってんですか？先生。あ、バナナ取って。あ、食べたかったらすぐあげるんで。ええ、あの今なんかあの密告されてますよ、バナナ盗み人がいるって。盗んでねえだろ。盗んでねえだろうがよ。みんなの本でしょこれ。なんか人聞き悪すぎじゃない、ちょっと。確かに冗談すな。ジャングル、ね、怒ってください。全部あんたのもんかい。僕のもんです。やばいでしょ、ちょ、強欲すぎるでしょ。グリーディーのミントって言われてますから。グリーディーだね。始まんない。あ、先生、最初のとこに実は黒曜石あるの知ってました？ここ。え、いいよ、取っちゃった。じゃあいいっすか、取っちゃって。うん、ここを先とか黒曜石のナイフ強いからな。ロードが終わったと思ったらロード始まった。ああ、ちょっとそれちょっとだけありますよ。あるある。で、うんうん、右にオプションで、うん、グラフィックかな。グラフィック、グラフィック、どれだ。あ、明るさこんぐらいにしとこうか。ちょっと最大にしとく。最大ね、多分ちょっとね、夜でもね見やすぎるから見づらいと思う、逆に。いやでも言わなくて済むじゃん、明るいと。うん、言わなくて。まあ最大でも、最大も悪くないですかね。一回やってみてさ、ちょっとなと思ったらやめたら、なんかちょっと逆に眩しいってなったら下げるわ。うん、で確かこういうところで石をちゃんと拾うんだよね。よし、そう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 。あれ、この大きな石を右クリックして収集したら小さな石になるからね。なるほど、これで斧を作ると、うん、あれ、シルクさん学んでますね。どうですか、開幕もうやばいかもしれないです、自分。なんでなんで、今開幕毒食らいました、自分。何やってるんすか。もうダメかもしれないです、自分。一番、これ一番ダメな行為だからね、これが。そう、まあ本当に、いやそれで本当にそう。開幕で毒食らうのが一番ダメな行為だから、これ。ちょっと石で、やばいな、ナイフを作る。いったかもしれん、これ。いや、ユリの方、ユリないですか、ユリを。ユリない、ユリ。じゃあマジでユリ探そう。もうそのね、開幕毒はマジやばい。え、死んだ？やばい、2発。ちょっと待って、当たった、やばい、もう2発どこ食らってる。先生、ゆりやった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 。マジ神神神、どこら辺、どこら辺、今持って持って持って、ほんと持っていきます、今回は。ゆりってなんですか。ゆりがあると、ゆりが包帯と合体させると毒回復できるんですよね。はあ、なんで毒になっちゃったの、もう。え、今ね、いや、噛まれたから、ガラガラヒルでね、ボコボコにされたからよ。ええ、マジ毒はね、気をつけないといけない。シルさん、気をつけて。マジか、毒はマジで圧倒的に敵。ちょっと危ないよ、そこ危ないよ。それ何行かれた、行かれた。槍とか遠距離で、ちょっと遠距離で殴った方がいいかも。いるやん、もうそこに。あとね、あのね、投げれる斧とかも一応投げれる。遠距離攻撃しないといけないんだ。でも投げてないよ。こうやってあのマウスホイール押しっぱ、マウスホイール押しっぱで、うん、こうやってほらこうやって、そう、よし。でも拾えんのこれ。
拾えるよ。大丈夫。うん。みんな大丈夫か。どこどこに死んだんじゃないですか。南ガラガラヘビ。え？うん。今どこにの水さん。今ね。最初のとこにいるけど。今あの黒曜石寄ってます。すいません。ちょっと待っていいですか。いや結構やばい、結構やばいですけど自分。本当ですか。うん、今あの金梅ザサないんですか。大丈夫ですかね。うん、いや俺持ってる。あオッケーオッケーオッケー。スイちゃんスイきます。ブンブン言ってんな、なんかブンブンシャカシャカブンシャカブンシャカ言ってるね。それ近づかない方がいい。え先生、生で食べても解毒されやすいですよ。ユリされるけど、あ刺されたとか危ないか。結構 えぐい毒入ってるから待って、あの巻きたい。あいたいたいた先生、かもかもかも、こっちこっち先生、俺今言ってる、今言ってる。オッケー、これ渡します。ここ、ここ渡しますね。これです。意外とあれなんだね、気づいてないだけで、うんうん、近くに危険がいっぱいいるんだね。いや、すみません。危険しかない。危険しかない、本当に。だから、シリコさん、まず、あの、ヘビ気をつけておきますね。めっちゃ痛いから、あいつ。もう一個、もう一個欲しい、もう一個。2箇所食われてる、2箇所。え音で気をつけよう。2箇所、2箇所いかれてる、2箇所。え、いや、さすがに、いや、これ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 なのか、これどうすか、これいきます。え、何の声、今のは。どれどれ、何の声、どの声やった。あ、せ、あれ、マジで、あれ、もう一個、もう一個、もう一個。え、これ、先生、これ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 、道半、道半、これ、これ。ああ、オッケー。え、多分それでいっぱいですね。あれ、これでいける、これでいける。いや、ちょっとわかんないですね、すみません。ちょっと探しますわ、これ。慎重に行かないと。ええ。これ、食えねえのか。煎じて飲まなきゃいけない。あ、やばいな、これ。あ、俺、もう、ダメかもしれん、今回。そんなこと言わないで。もまだいけるよ先生。ダメかもしれない。あ、ユリあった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 。神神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 。いいよ。これそうだよ。いやこれ違うわ。やっぱこれ違うわ。違った。タバコや。あでもタバコも巻けば確かいけたはずだな。ええ。民兵さんの後ついていこう。民兵さんの後ついていけば先に死ぬのは民兵さん。ええ。いやまあ確かに。いや今でも本当にユリ探してる。だってユリ毒が本当にやばいから。あオッケーオッケー。ちょっとこれ。シルコさんちょっと緑、あの紫色を探してもらっていいですか。シルコさんの紫色、多分ね、いや多分毒いけそうっすか。多分毒は大丈夫かも。紫色大丈夫だったかも。オッケーオッケー。ギリギリナイス。いや毒は本当やばいですかね。毒がやばい。カエルはカエルはあ何何なんか手に手何手カイカイした手カイカイした手カイカイした。何これ。で呪文唱えますね。なんだこれ、何やった俺今。今手カイカイしたよね。手カイカイした。オッケー。手カイカイした。それあれじゃないですか。星じゃないですか。星。ワンちゃん。やべ、スタミナが。どこ？なんか手カイカイしたよ。え、何？あ、みんな大丈夫ですか。待ってて、みんな方行きます。何？うわ、うわ。なんだなんだ？なんだ？足ブツブツなった。足ブツブツなった？足ブツブツなったこれ。足ブツブツなったら大変だからね。早く星に直さんといかんよ。やっぱり、なんかステロイド何個ないの。ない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 。ステロイド何個残念ながら今ない。今なおー、すごい具体的な薬品名。ここジャングルだからね、シュクさん。そんないからね、今やばい。とんでもないよ。やばいのでは。え、どうして直すの。ブツブツ、ブツブツって毒か。ブツブツ、俺知らないですよ、実は。なんかあんまり前回なってないやつだよ、これは。ブツブツなんだっけな。新しいパターン。ブツブツありてますね。本当俺も覚えてないって先生。俺の足バツ左足見て。右毒じゃない。毒じゃない。どこどこ。右足多分ね。タバコかなんか直るじゃないですか普通に。ちょっと一回さ、ちょっとアイテム渡すから使ってみてくんない。じゃあシェコさん、そこのブツブツに。ブツブツに。あでもね、うん、ほっといて治りますよ。ちなみにそれブツブツ。そうブツブツマジで治る。はいはい、それ巻いてみて一回。やべえ、俺ちょっと気絶するかもしれない。なんだ。あ、もうすぐもう間違いますよ、間違いますよこっち。ブツブツ。みんなの方行きまーす。セコさん、先生どこっすか。あ、いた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 。こっちこっちこっち。発進、小気道マイナス1。あ、これ上の方は。負けたそれ、シルコさん。どうだった。これちょっと俺の後ろついてきてるね。負けない。うん、あ、じゃあ負けなかったら、まあ、シルコさん治るなるっすよ、ほっといても。ほんと。じゃあ、まあ、そう。え、それはマジで、マジで。起こして、俺起こしてくんない。どうしたん。いやいやいや、そうなのよ、そうそう。あのね、風邪ひいてんのよ。ええ。ああね。オッケーオッケー。こっちもう街見つけたら行きましょう、こっち。風邪ひいてんのに。めっちゃ洗ってる、めっちゃ洗ってる。いや、風邪、
風をさ下げるやつあんだよな。熱を下げるやつあんだよな。熱出てんの、okay、先生今熱出てんだよね。やばいね。じゃあ松井行きましょう。もう目の前にあるんで。オッケーオッケーオッケー。ノートに書いたんだっけ。ノート書いてあの N を押したらノート出てくるんで、そこをやればいいっすね。どれだっけな、ここだっけ。オッケーオッケー。もうここの松井とかあるんで。完全に俺のせいで完全に俺のせいで足踏みしてるこれは。まあ毒は仕方ないでしょ、生きてると思う。いやマジでなんであんな、浅すぎた浅すぎたわ。いやでもそれまたねジャングル厳しさなんで。確かにちょっとなんか慣れたって勝手に思い込んで、なんか動物の死体どんどん拾ってるけど、あここいいよいいよ。ウジ大事だよ。ウジはすごい大事。ウジも大事なの。大事だし、めちゃくちゃいる。ウジは超大事。バナナも大事。え先生動くの早っ。だってそう、シルコさんまだ後ろに。あオッケーオッケーです。シルコさんなんか肉持ってたらここで乾燥させておいてもらっていいですか。肉うら、あのねヒキガエルの死体とかある。あーいいですね。やりましたやりました。それ収集しとこう。いっぱい持ってるよ肉。熱い。これヤドクガエルもあるよ。お、ヤドクガエルはそれダメね。ダメ。ヤドクガエルはそれね、食ったら死ぬから。ダメ。それ食ったらとんでもないことになる。本当に死ぬかよみたいな死ぬから、それは。ガラガラヘビのは？ガラガラヘビは食える。オッケー。あ、斧が食っちゃった。ヤドクガエルじゃあどうしよう。ポイしよう。ヤドクガエルね、弓にね。弓と合体させるとね、毒の矢作れるらしいよ。マジっすか、うん、知らなかった。多分それ食らしたらめちゃくちゃ強い。まあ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 別にそんな。今度俺も作ろう。未知の実あるよ、未知の実。未知の実取っといた方がいい。それね、水分とタンパク、これね、うまい。まずうまい。それめっちゃ美味しい。今回まださ、食べてないからさ、うん、食べた効果が不明になってんだよね、全部。ああ、まあ食べたらいいですか、全部。まあそれは前回の同じパターンだ。いや今回大丈夫、大丈夫なやつだけね。大丈夫なやつだけ食べよう。で食べていいか聞くわ先に。いやもうそもそも治る術もう大体分かってるね。何かとなりますよ今だったら。未知のキノコはやばい。いやもう何でも食える。キノコ全部食える。特に大きいキノコは食った方がいいですね。キノコも一個だけやばいやつあるじゃん。一個だけなんか変な網がかってるやつはマジでやばい。あれだけはマジで。あれだけは食えない。あれはね、汁にね混ぜると食べれるよ。へえ。うん。美味しそう。汁に混ぜるとうまってなる。これあここ俺知ってると。ここに罠が置いてあるとこだ。そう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 。じゃあここで罠取ってよ。また。オッケー。オッケー。もうこれあとじゃあ。俺焚き火作るわ。オッケーっす。俺じゃあもうこれ、もうこれ作っちゃいますね、ここ。オッケー。着替えるを裂いて。ロープ。お肉にして。で、お肉を。お肉を。干して。干し。干し肉マジ強いからね。ああ、干し肉めっちゃ作ってほしい、本当に今。うん、干し肉はマジで無限に欲しい。干し肉だけに。干し肉だけに。先生最高。いや俺何も言ってない。これさ、罠ってさ、一言も発してないの？すいませんいいですか？罠って、なんかこうなんか置いとかないとかからない？それともかかる？いや確か置かなきゃダメじゃなかったっけ？なんかカタツムリとか。あじゃあやっぱカタツムリ取ってこよう。前回よくわかんないけどとりあえず置いてみてたんだよね。カタツムリいなくない、うんうん、ここにいっぱいいた気がする。カタツムリって何に使うんでしたっけ。あれ餌でしたっけ。結局餌とかまあ一応食えるし、あとああ。俺とりあえず1個今ユリの包帯作っておきます。はい。バナってこの動かせないの、一回置いたとこから。どうなんだろうね、動かせないんじゃないですか。わかんないとか全然作ったことないからわかんない、ね、うん、なんかあんま使い道ないですよね、バナってね。そういう時って動くからみんな、うん、あそうなの、うん、でも肉取れるよ。いや肉普通になんかそこに転がってるから、なんか獣が。そんな転がってなくない獣。いやもうそいつらにもうやりさして一発ですよ。じゃないか。ええー。これあれじゃない？違うか。あれもろこしなるやつか。これ
よし。いいよ、取れないやつ？ん？取れない？あれ？この赤い実取るんじゃなかったっけ？違うのか？ああ、なんかあれですか？何でしたっけ？お茶作るようとします？もしかして？ああ、お茶そうですね。作ります作ります、それで。赤い実と、なんかの根っこ、いいですね。ちょっと特殊な。Seriously?アワヤスカ作れるようにしておきます。意識ボール。ナイス。ケイ。あ、それで今からなのか。もし暇だったらヤシの葉ちょっと集めておいてもらっていいですか。今から木持っていくんで。オッケー。これか。あれ、これもろこし。いきます。神。これバナナかもしれない。違う、これ食べれるどの花。これバナナ。バナナはダメ。バナナダメ。食えんのこれ。ほら、これか。これヤシか。これなんだ。これ何の葉だ？何の葉でもねえ。これどれだヤシ？ヤシはちょっとなんかなんだろう。よくわかんないかも。枯れてる。あ、これだこれこれ。あった？枯れてるやつは？枯れてるやついる。いや枯れてるやつも火起こしのに使えるから欲しいですね。ねえ、こいつも。ハンドドリル使うときに使うんで。よし。ヤシの葉どこに置く？ヤシの葉いや、あそこ置いてもらっていいですか？その屋根のところ。テーブルのとこ？ええ、すいません、お願いします。俺もヤシの葉取った方が先に。ここをちょっと取っていきます。俺もちょっと取っていきます。あれ、これちっちゃすぎてダメか。バナナの葉も取っていこう。バナナの葉で防具作れるよ、ジリコさん。ベッドじゃないの？そうそう、なんかバナナの葉2枚と、あと骨でも作れる。え？骨作れるんですか？骨の防具ちょっと強い。ちょっと待ってくださいよ。クロートさんいます？ここもしかして骨3つで骨3ついる。骨3つ。マジ？骨3つといつもの防具のやつ。骨はいっぱい拾っといた方がいいんだ。じゃあそんなに作れるんだ。そうだね、やば。ここから作れる。これぶっ壊して、あとシルコさん作ったら、じゃあこの、あ、そうっすね、シルコさんとりあえず作るやつ、シルコさんをガチガチに固めよう。うん、まずやっぱりそう覚えないと。やっぱあれですかね。いいっすか。いい、作っていい。俺らがなんか防具で固めちゃっていいですか。防具いらないんで。ああ。ヤシ置けないんですけど、これ、最悪。それもうね、置いて、ヤシの葉なくてもいいかも。これにボコボコ殴ればいいの？ん？あ、そうそう、骨のオブジェボコボコにぶん殴って、骨で骨出るから、骨それを骨、はい、これを、それを骨3、バナナの葉1、ロープ2とかだったっけな、確か1か2と。骨3、バナナの葉1、あ、シグさん、これこれ、はい、これバナナの皮あげる。はいはい、これボックスケース。骨3、これどうやって、はい、こぼ持った状態でやるってこと？あ、そうそうそう、それ、そこ、はい、骨を取って、もうできたか。ちょ、燃えさしある？誰か燃えさし。燃えさしないっす、今。枯れたやつ、ないか。多分、滝の中あるんじゃないですか？真ん中の、町の。骨、ね、バナナ。ええー。ロップに。ここなかったっすか？ここに燃えさし。ロップに？ん？これ木炭と、あ、ないか。ロープ、骨の防具。そう、それを、体をさ、見るやつあるじゃん、病気治すときにね。はいはいはい、それで、装着。そこに持ってって装着。チャキーン。なそう！じゃあ、左手を守ります。なそう！いいねー。どうなった？あ、俺の足綺麗になってる、いつの間にか。お、治ったか。お、いいねー。あった。それで、ほくろいっぱいある。あ、そういうこともある。俺の左手が。守られました。オッケー。え、これ何、4つ作るの？じゃあ、うん、そう、まあ、4つ作った方がいい。マジ、うん、今左手しか守られてない。あと何がいる？あとね、これ俺何が入ってんだこれ。燃えさし作りたいんだけどな。スタミナか、なんか枯れたやつないかな。燃えさしって何でしたっけ？枯れてるやつあるよ。枯れた葉、はい、
あ、変えた班ね、はいはい、ここにあるよ先生、後ろにもらいます。はい、あ、でもちょっと集めていきますね、もう差し、あれ枯れた葉っぱ、もしもーし、はい、どうすか、あしろさん、はい、あ、なんか混戦してらっしゃる、もしかして、え、あ、あったあったあった、オッケーオッケー、先生ここあるよ、ここあるよ、あれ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 、ここ、ここ今白子さんとっちゃったかな、あれ聞こえてるのに、え、どうした、いや、なんか白子さん、白子さん聞こえてる俺の声、俺、いや、なんか先生が枯れ葉って言うから、うん、後ろでめっちゃ落としてたんだけど、うん、ちょっとやりもっと進めたから、あ、俺、あれがシルコさんだと思ってた、あ、そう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 、あれ今のミントさんとシルコさんみんな違いです、ごめん、完全あれですよね、え、俺横にの先生だよなと思って言ったオッケーオッケー、一回もうアワヤスカ飲んじゃってもいいかもな、アワヤスカ飲んだら異常状態とか全部回復するから、よし、あ、なるほどね、そう、一回リセット、何ストーリーがちょっと進んで、ね、目の前包帯だ、体力全回復ってことね、そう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 、バニステリオリプチのツル、あー、それね、これ、あ、それ、そこに入ってる、アワヤスカでいるから持ってていい、あ、ユリがある、ユリが、これひょっとか、あれ、これユリか、そのバディなんとか、シロコさん持ってきてもらっていい、これ制作しといて、うん、これブラジルナッツ、ブラジルナッツいいね、ブラジルナッツもあった、あーしもっと、ここ入れてアワヤスカ飲もう一回、プレイヤーが、あー、オッケー、行きましょう、すいません、すいません、全プレイヤーが必要です、申し訳、申し訳ない、め、今大急ぎ向かってます、すいません、ん歩いてるじゃねえかいや体力もったいない、すいません、大急ぎじゃねえじゃねえかオッケーです、オッケーです、どれですか、これ。これで、あれ、バニスなんとかの鶴いるって言われたらまた。あれ、あ、入れる、あ、オッケーオッケーオッケー、あ、オッケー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 、またこれ見なきゃいけない、これでムービーのやつね、俺これ見んじゃ6回目なんですけど、知らない、知らない、あ、これ幻覚を見て、あ、うめえ、そうそうそう、またミヤのやつ行くの、うん、プリプリのケツの子供が前を走っていくよ、待って待って、うん、プリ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 、これ走っていいんでしょ、全然、あ、全然 OK です、 OK です、走るとやっぱ体力減るんだ、減りますね、歩いた方がいいんだ、走るとスタミナの減りがめっちゃ早い気がするな、だすぐ眠くなっちゃう、あと走るとあのガラガラヘビとか雲とかがいきなり出てきたとき食らう、食らいますね、マジでね、うん、歩いてても食らうしなんなら確かに、なんか急に来ますもんね、うん、ほんとにパッえみたいなやつ、そうそうそう、でもそれをやっぱあれ食らうとめちゃくちゃめんどくさいから、そうなんだよね、マジで、うん、あー、このムービーは飽きてガラガラヘビに噛まれたらもう普通助からんもんね。そう、確かに。助かるんでね、このゲームは。ジャングル内で助かるってことはなかなかないよね。終わりだよね、普通に考えて。その、食われたところを速攻肉ごとそぎ落とすとかね。ああね、サソリの毒とかそうらしいですもんね、砂漠とかだと。それで助かる可能性が 30% ぐらいだったっけ。助かるんだったらやるしかないもんね。いや確かに。君なのか。なんかもう見すぎて反応できないもん、このムービー。まあ反応できないね。いや、なんかもうええかな。舐めた頭のやつとかももう見飽きちゃったしね、もうなんか日常の光景になんかも入ってますもん、俺の中でも。俺もう2回目だからさ、まだ全然、ね、あ、そうかそうかそうか、シリコさんは楽しい気がする、まだちょっと新鮮、ミヤが襲われるか、そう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 、地図読めるじゃん、どこで、ミヤに関しているいやー、綺麗な頭だな、この辺でも綺麗だよね、うん、そう、強いっすね、本当にね、薬、
薬飲むとこんな感じになるのかな。この飲み物が結構やばいらしいね。マジやばいですよ。かなりえぐいトリップするらしい。どういう剥げ方してんだこれ。いやもう抜いてんじゃないですか、自分の手で一歩一歩。剥げてるわけじゃなくてこういう風に剃ってんのかな。多分剃ってますよこれ。うん、剃ってさすがにこれは剃ってると思うな。よし。こいつら大きい動機だ。舐めた頭しやがって。先生ですか、こういう頭してみたらどうすか。なんでだよ。いつか。いつか。いつもやだわ。いやでもなんか罰ゲームやつでこれ。なる頭じゃないだろこんな。グリーンヘルのイベント行こうみたいなやつやってみて。一番偉そうな人一番こう剃ってるから、多分そういうことなんだろうね。これ大事なんだろうね、この偉い人ほど剃るんだろうね、こう。ありそうですよマジで。大事な剃りなんだろうねこれは。プレゼント取る。取ってくださいプレゼント。ジェイク。何？シリコンどうしたの？ジェイクのこと呼んだ？ジェイク。どうしたの？ジェイクよ。ジェイク。ジェイクが自分じゃないの？ミヤでしょ。ミヤ。なんでミントさんミヤ役なの？ミヤ役でな、ミヤ役がジェイク。まあミーツながりで僕の出番かなと思って、ちょっとすみません。なるほどね。あ、燃やされたページ。オッケー、行きましょう。Is it really you? What happened? か。Are you safe? これでもう体力とか全開してるから。そうっすね。これで一回どこに向かうの？もうカルテル行きます。奥行っちゃってもいいかもな。行きましょう。これシコさん行きますよ。あっちはまだ行けないんだ結局。どこどこ。滝縄の方。ああれまだ滝縄の方はまあ行こう。まあ正直滝縄まあ行かなくてもいいんだけどね。二人なんかいいもん持ってるじゃん。な何やり？やりやりね。石何個ある今？石はね1個2個3個なんとね。石、この切って、これ切って、これ切って、これ切って長い棒を取って、シロこれ。あ、間違えた。包帯スコース、間違え収集しちゃったんだけど、ちょっと。どういうこと？長い棒とロープと石のナイフ組み合わせると槍。なるほど。長い棒。長い棒。長い棒は。あ、そうそう、持ってそうやって持ってやるといい。長い棒持ったら制作しようっつうと落としちゃうんだけど、どうしたらいい？いや、それ、あ、そう、あ、違う違う、あ、それ9で落として、9で落として右クリックして、右クリックで、あの、飛躍で制作で。なるほど。そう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 、ここから直接制作するんだ。そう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 。で、やはり石の石と石、あの、石のナイフ、石のナイフ。あ、ナイフか。うん、石2個でできる石のナイフは。そう。ロープロープ、ロープ。ロープどこ？ここだ。これやると、やりきるから、そうする。きたー。ナッサー！装備する。ナッサー？これ？よし。なんかありました？これ何の葉っぱこれ？どうすか？あ、これタバコ。これタバコか。最強じゃないですか？何？幼虫いらない？幼虫はいらないです、今のところ。幼虫って何に使うんですかね。俺幼虫の使い方わかんないですよね。まあ、食えるとかわかんないな、俺もあんまり。なんかあんま用途わかんないですよね、幼虫ね。気のせいか。なんかナッツ落ちたように見えた。でも食べるとちょっとお腹壊しそうだから要注意ってね。なるほどね。どうした？今日みんな元気ないぞ。ジャングル行ってみんな元気ないのか？みんな元気ないぞ。大丈夫か？そうだね。無駄な体力使わない。危ないからね。危ない。今危ないから。今危ない。ガラガラヘビとか出てきた。ああ、確かにね。念のためにね。そうそうそう。オッケーオッケー、行きましょう。あえて体力温存してるだけ。この道の花何に使うんだろうな。それわかんないですね。なんか使えそうっすけどね、本当にね。めっちゃでけんだよこれ。何も使うってことなそうですもんね、ほんとに。いや、絶対何かに使えるはず。よし。
まあ、とりあえずカルテル行きます、行きましょう。あ、このね、このオレンジ色のキノコ、うん、これ食べてもあのお腹の中の寄生虫が1個消せるんで確か。じゃあ水飲んだ時に、そうだからこの汚い水もう飲んでそれも爆食いしたらもう余裕。こっちから行こう、こっちから行こう、こっちから行こう。あ、行きます。オッケーオッケーオッケー、うん、了解。と言ってあれにつき、そうですね、防具とかあの武器とか早めに作っとかないとすぐ襲ってきますからね。突然来ますからね。列車を食らった時はだるいからな、マジやばいっす。もう列車はマジやばい。なんかねえかな、どこだ。あそこに樹脂あるよ、樹脂ミントさん。あ、ほんとだ。え、これ何使うんですか、樹脂を。俺樹脂知らないですよね。あ、蛇だ。危ないよ、ガラガラ。ナイス、サイズ。オーケーです、オーケーです。はい、ナイス。やっぱ、ね、樹脂、俺もよくわかんないけど、まあ一応持っていっておきますわ。一応ね。ええ、うん、危ない。なんか危ないとこあったっすか。気をつけて進まないと。ああ、なるほどね。ビエさんは何のなの、それ。バナナのやつなの。あ、これバナナです、バナナ、バナナです。いや、弱いっすね。シリコさんですのがはるかです。あれ、ちょっとだ。あ、ちょっと待って。くぅ、なんか言ったわ、今。あいつ食いたいな。よしし。あ、待って、これ、ちょっとこれ。ユリハート。あ、これユリユリユリ。これ。これちょっと俺、包帯これ作ってみますわ。包帯作ってた方がいい。オッケーオッケー。まあ、なかったら俺すぐ渡しますわ、これで。I'll always be here for you if you need to talk. まあ、りょうちゃんと確認しないと。OK。今日、あれ、取られてもないじゃん。そうだね。なんか珍しいっすね。まだ来てない。いや、でも多分ね、しりこさん、始まってから、多分あの時間が経ってないからと思う。正直言って。OK。そうなの、あれ、時間出てくるの、多分時間経たないってことは出てこないと思う。まあだって言うてあそこで才能時間引き出してくるからいるじゃん。なんかえ、あれあれあれ、そういう馬肉、馬肉、馬肉、肉肉、馬、馬肉、馬肉、馬肉、うまい肉。大丈夫、こっちバクバク略して馬肉。うまい肉、うまい肉です。オレンジのキノコだ。これはちょっと竹だ、竹がある。竹か。あれ、こっちから行けるかな。やばいか。え、ここいますよ。ありますよ、先生。ここ。あ、普通に行ける。お、行ける行ける。オッケーオッケー。竹。オッケー。I understand。オッケーオッケー。怖すぎたでしょ。え、シルコさん。あ、こっちから行った方が全然早いね。早いっすね。なんか前向こうかばっか行ってたんですけど。うん。めちゃくちゃ早いますね。なんで呼んだ俺。え？うんち。うんち？うんち。ああ、それ食べると体丈夫になるさ、シルコさん。食べたほうがいいっす、俺。いや、俺これ、これは食べちゃダメだよ、きっと。え、そうっすか。うん。俺いつも来ますけどね。食べちゃダメだよ。すげえ、やり投げ先生だ。うんちの右のとこ。いや、俺、槍、マジどこ行ったか。オウムが落ちてる。槍なくした？もしかして先生。あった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 。あ、先生、ここ、現地のやり、ここ、落ちてるよ。おんも、え？あいつなんだっけ？どこどこどこ？馬肉か、あいつが。馬肉、ははははは、馬肉ね。じゃあ、ちょっと、あれしますか、屋根と。先生、ここ、やるよ、や、ここ。オッケー。や、屋根と、焚き火作りますか。そうっすね。うん。いや、これ竹ここ多いんで、じゃあ竹作りますね、とりあえず屋根。オッケー。ここは何、中間地点みたいな感じなの、やっぱり。あ、そうそうそう、中間地点みたいな感じだと思う。オッケー。これ罠どれ、これ、あ、それ多分ね、人をね、あの入れてあったところで、カルテルの組織だから。そうそうそう、やばいやつとか。ここもポットがあるよ、ポットから。からポット、空ポット。それ何使うかわかんないけど。それわかんないですよね、なんか。うん、雨の日とか水溜まるとかそういうこと？ね、ああ、溜まるんですよ。水は、え、カラー、いや、カラーポットはどうなんだろう。ポット水清潔ってなってるよね。水溜まってるよ。マジ？そうですね。ああ、それ、それは溜まりますね。飲む。水分1。OK。え？全然入ってない。
それこそ、そう、竹集め。竹の幹。この中ね、太いやつがね、竹の幹。斧で切ればいいんでしょ？うん、切ればいい、切ればいい。竹。この太いのでいいの？あ、太いのでいい。めちゃくちゃ太いの取っていけ。掘れちゃった。ああ、どうですか？静寂。いいっすね。石と、火。あの束、え、これ？あの束か。え、これを、え？あ、しごさん、ちなみにこれ竹の槍作れるよ。え？あ、やばいやばい。竹なくなった。え、何を？え、竹の槍。結構ね、頑丈なんですよ、竹の槍、マジで。ちょっと待ってね。え、それ長いやつでね、作れるからね。ちょっとあったら言うわ。あ、これかな？ちょっと待って。竹の幹。竹の幹も拾えないんだけど。3個しか拾えない。やばい。あ、いいですね。あっしゃ。お、いいね。やばいこいつ。大水ちゃん。やべえちょっとやばいこれ。やばいこれ。あと竹の長い棒っすね。やばい。あ、しごさんこれ、はい、竹の槍、はい、置いとくよ。やばい。これ。これ結構ね、使いやすいこれ。製作数ってできるよ、竹の幹も。あ、できますできます。なんか作れると思うけど。竹の槍？うん。そこ置いといた、そこ置いといた。竹槍。竹槍はどうやって作ったの？やめようか。竹の長い棒ですね。あれ一本でできるんだよ。すぐ楽なんですよ。これ一本です。これ一本。こんなとこまで来ちゃった。間違えて。何やってんすか先生？いやなんかアルマジロいたからさ、追っかけたらくっそ足速くてさ。やっちゃったもしかして。めちゃくちゃ速い。いやいや、まあとりあえずは。竹の棒。あ、竹の棒、しぐさんこれですね。これ細い方のやつですね。4つとか生えてる方が竹の棒です。竹の棒今拾ってる。あ、いいっすね。長い竹の棒。長い竹の棒が槍とか使えるんで、すげえ便利です。ちょっとそっちに運んどこ。姿勢いいね。いや、もうピンピンですからね、すね。あ、じゃあここお願いします。はい、あ、あざす。で、出た後も屋根つくだけですね、ここ。何の屋根にする？ロープこれ何の屋根にします？ロープ、あ、何でもいいですけどね。ロープ、なんでここ入れらんないんだけど。あ、バナナの葉でいいか。バナナの葉の屋根。オッケーっす。じゃあバナナ、ここのロープだけ入んねえよ。え、そうっすか。ああ、ごめん、俺が立ったっす。そうです、俺が立ったから。オッケー、バイバットっす。これ何、屋根も選べるの？ええー、じゃあバナナ置きますよ。オッケーはい、お願いします。そうはい、はい、あ、俺汚れてる体が。あ、どこ？水、水ね、手前にあったよね。あったあった。こっち降りたとこにあるよ。あ、そっち降りた。こっち降りたとこ。そっちからでも行きますね。いつの間にか汚れてた。うーん、ちょっとでもこの水汚そう。いや、意外綺麗ですよ。洗うには問題ない、洗うには。ええ。汚いけどね。汚れって書いてある。ええ。汚れは取れる。飲みますか、これ。飲んだら、そこ。もう全然飲めちゃうから。寄生虫入る、そこ。この水やばいもんね、だって、色がね。そこ寄生虫入る、そこの水。不衛生とかじゃなくて、汚れだもんね、完全に。うん、マジで汚いから、そこの水。OK。さーて、肉焼いて食いたいな。ね、原住民の矢だ。その矢。持っとけ。弓矢の作り方わかる？わかんない。弓矢はね、長い棒とね、ロープ一本でできるよ。へー、竹じゃないんだ。竹じゃないね。だ、竹でも作れそうですけどね、ワンちゃんね。確かに、もしかしたらあるかもね。へー、知らないだけで。確かに。はいはい。先生。はい。ほい、やばい、なんかもう体が汚れすぎてる。 OK、 今追っていきます。ここだな。ロープ、
あと1枚だ。竹の棒。あったあった。竹の棒。はい、じゃあ観察します。小さい棒。あ、オッケーです。ミチョで移動させますね、これ。原住民の矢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 。出た。あ、それで囲えばいいんだ。あ、そうそうそう。これで囲えばできるんで。オーシャーの余ってたので石。お願いします。石か、石捨てちゃった。いや、でかい石なんで。なるほど。あんまないっすよね、正直今。俺、石あんまないわ。ナイスナイス。多分ね、いや、そうそうね。ないよ。でかい、大きい石だから、多分そんなないと思う、今。俺はそんな拾ってないから。でかい石な、1個しか持ってないの、マジ意味わかんないよな。何個か欲しいっすよね、本当にね。でかいし。4つぐらい持てんだろう。わかる。4つぐらいは持てんだろうがよ。なんならリフティングしたいから運んでいってほしい、本当に。トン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 って、やるねーって言ってる。いけると思うけどね。食べとこう。バナナ収集するってすると何なの？わかんない。なんだろう。収集してみよう。何になった？種になった。ああ、それさバナナ植えられるんじゃない？プランターありますもんね、そういえば。バナナ作っちゃう？作っちゃいましょうよ。バナナ。俺たちのホームに。バナナの種。やめろって。お、ブラジルナッツゲットしたまた。これ何なんだろうな。ブラジルナッツ結構うまく美味しくなかったっけ？うまかったうまかった。いや結構増えるこれ。結構回復したはず。あ今2つありましたね。非常食に持ってきます。いいね。バナナの種どっか行っちゃったんだけど。マジ？どうだ？どれだろう。捨てちゃった？もしかして。いや手に入れたはずなのにないんだよな。なんかあるんだよねたまにね。なんかなくなった時。しゃないしゃないそれが。未知の実収集する。幼虫出てきた。やったね。腐った未知の実収集した。幼虫出てきた。マジ？幼虫は壊す。食べちゃダメだもんな。よし。マットマット。ああ寝るとこっすね。キャンディーバー。あ、それたまに幼虫入ってます。本当に気をつけて、しずかさん。お、それ食ってもう腹えらいことあったから。食わない方がいいんだ。オレンジジュース入ってるよ。あー、まあオレンジジュースもね、まあ、悪くないですけどね。ナッツの袋。あ、確かに。なんか石を起こすバスケに肉しちゃった。もう分からんけども。失礼。持ってこ。マジ肉取ったらそれ最初からなっちゃうよ。え、ちょっとなんでこう肉置いてあんの。頼むよ。あと大きい石4つなんですけどね。いやこれないだろな。大きい石、大きい石どこにあるかな。いやまた本当にここ、いや不潔ね、ここ本当にすぐなんか飛んでくる虫が。あれマジだ。待って岩場がないもんだってね。そう、岩がね、岩の周りにあるからね、大体。岩の近く行ってみよう。あ、これどこだ。黄色い花だ。どんな入れ方よこれ。邪魔くさ。どこだ。ありますよ。これじゃなかったっけ。金梅笹の葉。お、いいじゃん。これだ。あ、ナッツだ。お、金梅笹見つかった。ザハ、石か、大きな石。大きな石ないですよね。大きな石見当たんねー。マジで見当たんない。また金梅笹だ。いいね、包帯マジ無限にあっていいから。めちゃめちゃ使いますからね、マジで。アヒル了解。あ、落としちゃった。お、ココナツくんやん。はい。オーライ。水筒作っとこうっと。うそ。これ石ちゃん？あ、大きな石だ。大きな石、俺も一個見つけた。お。あ、トラップありましたね。キラートラップ。これも。はい。持ってきました。大きな石。ナイス。
いいっすね。俺も1個行ったよ。大きい石、いまだにゼロであります。大きな石だよ。大きいね。大きな石だよ。大きい石最高。ありがとう。はい、あと2個か。ここにお肉置いとこう。うんうん。うわやべ出た。みんな出た。何何？ジャガジャガジャガ。ジャガ？ジャガ。あ、殺した。何する？こいつマジどこから出てきたんだよ。包帯いっぱい作っていいの？全部包帯にしていいの？全部包帯にしていいよ。いってまし。やべ、ウジ持ってんだっけ、シルコさん。うん、幼虫。幼虫か。食べる？いや、ウジが欲しいんだよな。先生、ありますよ。ウジ。かよ、マジで。もちろん。ウジマス。ウジのように湧いてくる男という穴を突かれてますからね。いや、おめえじゃねえかよ。どこっすか今、おめえだ、おめえ。今、マジ行ってます。今、マジ行ってます。俺たちの故郷行ってます、故郷に。うわ、肉が重すぎて取れねえ。あ、どこっすか今、どこいます？うん、近い。ここ、あ、シルコさん近いな。シルコさん、この肉持ってない。シルコさん、ね、俺の名前の方。行け、ちょっと待って。あ、いたいた。先生、うちの人持って行きますわ。オッケー。こ、そこに、ここにさ、肉落ちてくからさ。2個取ってくるんです。先生、ここ置いとくよ、ウジ。オッケー、置いてました。ウジ、ありがとう。ナイス。いいし。よし。これは、シソ？それ、シソっすね。あの、塩と一緒に混ぜると、あの、ゆかりちゃんになりますね。ふりかけによくかけるやつ。これ取った方がいいの？取れんのこれ？いやーまあまあ一応取ってもいいけど、まあそんなに今はいらないかも。未知のハーブ。さあどこだ？あ、未知の花、これ何なんだろうな、マジで。それ気になりますね。マジで気になる。ちょっと誰か。あれ大きな石ってまだある？いる？小さい棒。あ、大きな石はまだ足りてないですね。足りてないと思う。持ってか。お願いします。あ、俺も1個見っけた。ナイス。あ、それ完成ですね。いいですね。いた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 。オッケーオッケー。動くな動くな動くな。頼む、動かないでくれ。嘘、包帯さ負けないよ。終わった後に放題じゃない？宇治終わったら放題じゃない？ほう！まだ負けない。あ、これね。やってくれないと。あ、よかった、東京っけ。あ、すげえ。これ岩で囲むと何なの？岩で囲むと、こういう、いっぱいものを焼いたりできるようになる。あー。なるほど。そう。だからさっきのやつとかも焼いてもいいよ。ああ、そっかそっか。じゃあそれを置きまーす。お肉焼きまーす。はーい。バーベキューでーす。ナイスー。焼肉だ。今夜は焼肉でパーティーだ。制作する。あ、骨骨。火は棒をくべるの？火はね、そうそう、棒をくべると長持ち。あ、そうですね。小さい棒でもいいの？小さい棒でじゃないとダメじゃなかったけど、どっちだっけ？なんかどっちかだったはず。あ、なんかどっちもいける。どうですかね、なんでも入れそうな気するけど。あ、なんか竹でもなんでもいけるっぽい。あ、いけました。あ、ナイス。あ、竹もいけるんだ。うん、竹燃えるんすね。幹はいけないみたいな、うん、あー、手がすぎるんですよね。毛の幹だけダメだ。やべ。ちょっとお肉持っていきますね。はい。バナナの葉が落ちてる。いいっすね。バナナ結構使いますからね。お、これ未知の葉いらないんだこれ。何も使えないのこれ。未知の葉いらない。なんかこれこの葉っぱ、このでっけえこれ。これスリッパ、このスリッパみたいなやつこれ。
いらないのかなこのスリッパ。本当は言うんじゃないですか。会話ってしないの全然。会話？いや、ミヤと。いやしてもいいんじゃない。まあ、あんまりなんかねしてもね、まあ、まあ、まあしたかったらしていいみたいな感じで。もう 3,4 回話してるか私いやなんかこの会話を進めないとゲーム進まないのかなと思って。ああそうだそうだ。いやそんなことないと思う多分。あ全くナッシングですね。うん、うん、じゃあいっか。あちょっと俺竹が汚れてるのでちょっと洗ってきます。はーい、うい、俺ちょっと竹の乾燥機作りますね。肉の洗います。オッケー。これパシャパシャ。ちょ、これシルコさん、あの肉取っとくよ。これあの焦げちゃうから、はい、あーお願い取って取って。長い竹の子渡すわ渡すわ。ん肉渡さ肉ナイス。ブンブンさーてと。いやもうみんなやっぱミヤはね優先度低いんだよね。嫁の優先度低いってやばいな。あもうミヤのことあんまみんな興味ないからね。ミヤか、うん、いたなそんなやつって言って。あ忙しいんだよね俺ら。忙しいからさ。竹の棒あったら竹の棒欲しいっす今。竹の棒。竹の棒。ええ。あの肉乾燥させたいんでここを作るためにちょっと竹の棒欲しいっす今。お願いしますあったら。竹の棒はない。妖怪かい妖怪かいと。これ何物干すやつ。あ干すやつ干すやつそれ肉干す。神じゃん。ええ分かってんね。やっぱもう非常に少ないと やってんなマジで。ええここに置いてある肉取っていいから。あ本当ですか。ちょっと待っていいですか。焼いてあるやつ4つぐらい。あざ一回横になるか。これ誰か今あれ欲しい人います。竹の槍。竹の槍誰でうんこここ置いたやつ。知らん。ひりこさん知らんよ。ひりこさん、ね、あんたじゃねえの、うん、今うんこは知らんぞ。なんか2個置いてんのかなと思ったらうんこ置いちゃった。なんかホストくんにいるんだよなこういうやつに。やるでもえぐいかぐわしい匂いしちゃう、ね、肉とかめちゃくちゃかぐわしい匂いしちゃうじゃん。あ長い竹の棒はもうどうにもならない。収集したら何なんだこれ。あ、長い竹の棒は収集したら竹の棒になるからいいですね。あ、なるほど。そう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 。よく気づいたね、うんち置いたの。ええー。もう一瞬で気づきました。なんか置いたなと思って見たら、うんこがれと。ね。冷えそうでした、本当に今。まあ、よし、できた。れたらな。やばい、なんか俺、あれだ、なんかついてる。体に。え、うんち？あ、ちょ、僕外れちゃう。あ僕あの体のマークのやつのボディアーマーのやつを押したら外して見えるんで。なるほど。マジか。キルがねついてた。ああもう大丈夫か。いいっすね。大丈夫。あ汚れてる俺またすぐ汚れるな。ここなんか草多いっすよね草がね。あったあったあった。水で洗ってこよう。今肉あと、4つ干せるんでもし肉あったらお願いします。うん汚れてると病気になるんだっけ。なんか感染症とかなるんじゃないかな、わかんないけど多分なりますね。あべべべ飲んじゃうとこだった。よし汚い水で洗ったら汚れるんじゃないかな。いやでも汚い水でもなぜか洗えるね。よく飲んだね。シグさん喉かいてた。これあげようか。青いやつあるから水飲めるよここで。今ね、別にどのステータスもそこそこ7、8割ぐらいある。OK! 了解だ。じゃあ、体力が減ってきたかな。体力かな。なんだろう。スタミナが減ってきたかな。ぐらい。ああ、OK です、OK です。今、どこですか、スタミナ。なるほど。半分ぐらい。半分ぐらい、了解。ああ、もうそれ一回寝ちゃったんじゃないですか、そこで。ここで？ええ、すぐ回復しますよ。そこだったら。空き缶。おすすめです。この辺に。ええ。ポイッとしときゃ水が溜まるとかじゃないの？あ、溜めますよ。モリモリ溜まってますよ。さんがね、本当ね、すぐね雨降ってきたらもういきなり物をバンバン置き始めて。
もう雨を収集し始めるおじさんだからすーごい勢いで汗出すけどね、すごい勢いで集めるからね。もう亀の甲羅めっちゃ欲しいなって顔しますから、だから今。いや、わかる。あれ、30ぐらい食べれるんだよね、あれ。そう。あれはね、欲しい。強えから。あれ、強えからな。ちょっと肉、あ、これ、もうこれ焼けてますよ。これ食べないと。食べていいよ。食べたり持ったりしていいよ。いいっすか？も、焼いたら結構長持ちしたはずだけど、肉。これもっともう一個あるんで、誰か出ないと焦げたらね、はい、食えないんで。はい。で、竹の槍作りたい人、ここに竹の槍のやつ食べちゃう、置いといたんで、欲しかったらどうぞ。はい、バク食べよう。いや、ちょっとなんかもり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 、バクマジタンパク質の回復し方やばいからね。やばいっすね。とバク何個回復するんですかね。一回ねちょ、バク買ってきて干そうかな、肉で。ほそこさ、干し器もう一個作ってくんない？みんですよ。で、ちょっとバグの肉干しまくって、みんなで干し肉持ってったら多分最強だから。確かに。そしたら、あれ、ペッカリーの肉って何？ペッカリーの肉でもいいよ。コンゴウインコはダメなんだ、じゃあ。コンゴウインコはね、あんまりタンパク回復しないんだよね。ちょっと俺、なんか、買ってくるわ。OK っす。じゃあ俺、それまでじゃあ作っておきますわ、干すところ。あんだ。新しいタイプの干すやつじゃん。そうっすよ。これ木のやつあったも取ってもらっていいですか、シルコさん。でも木のやつなくない？いや、なんかこれ結構置いてあるっすよ、ね。なんかなんだかんだで。木。本当だ。よし。長い棒があと5本っすね。長い棒はあんまないね。ええー。あ、幼虫を使い、あ、やっぱ幼虫を使うとやっぱあれあったんだね。そうそうそう、あれ、ああいう風に使うんですよね、幼虫は。幼虫の使い方なんかある？ええ、あの寝てる人の横に巻くんです。ああ、ビビらせる的な。ええ、ドッキリ的なやつか。ええ、シリコさん全く気づいてなかったんで、巻かなきゃよかったと思いました。全く意味ないじゃん。ええ、めちゃめちゃ巻いといたんですけどね、全く気づいてなかったですね。マジ何事もなくスッと。あ、誰かさ、なんかそのインコの肉とか抱えといてさ、あの剥いてから抱えといてさ、ウジ作ってほしいかもしれない。ああ、いいっすね。インコの肉とか抱えといて、うん、インコを剥いて肉の状態にして持っとくと腐りやすいから。なるほど。そう、それを腐らして分解させてウジにするっていうね。お、ほんとだ、幼虫巻かれてる。引っかかってる、引っかかってる。罠のところに何引っかかってた？え、べっかり引っかかってますね、べっかり。え、マジ？ええ。でかいね、それ。これ持っていっておきますわ。べっかり、まずでかいっすね、本当に。うん。とても熱い。あー、でも体がすごく重たい。あれ、このさ、草さ、取ったらさ、解熱になるっていう話じゃなかったっけ、これ。誰か知ってる人います？これ。熱を。結構厄介だから直す術を持っときたいんだけどな。体が重たい。うしうし、あ、クソがある、クソが。よし、はい。煎じる、煎じる。どうやって煎じるんですか？煎じ方は煎じ、長い棒がないぜ。なんかボールかなんかいるんですかね。うん、長い棒がないです。長い棒がない、オッケーです、オッケーです。小さい棒ちょっと多いな。竹棒にしよう。バクだ、でけ。棒か、やばい、重い。長い棒ね、多分ね、シコさん向こう側にね生えてるよ、こっち側。あと何本でした？3本っすか？あとね、3本。あ、了解です、了解です。俺探していきますわ。うん、コンゴウインコの肉干さないで持っとくか、じゃあ。はい、お願いします。生肉で。長い棒、長い棒。水飲む、オレンジジュース。
構成ですな。幼虫は？幼虫は干しても意味ない。これ何？幼虫は干してもな。あんまり使い道ないかも。見たくないしな、幼虫干されてるの。焼いてみる。焼けるけど、多分全然なんか大したことない感じに。まあ一応なんか非常食タンパク質はね取れそうですけどね。それくらいかな、多分。消費度下がるじゃん、食べると。まあ虫ですし。虫だからかね。あ、やっぱり虫だって分かって食うのなんか嫌ですもんね。嫌でもなんかね、あー、これ虫なんだってありますからね。俺も昆虫食とかでもあるのにね。ロシアとかね、今結構早いらしいですもんね、あれ研究。よし、お、いいぞ。あ、ひこさん、ロープあります？あと5個あるよ。あ、いいっすか、すいません。おー、いいね、いいね。小さい棒、小さい棒。あ、俺持ってる。いいですか。はい、OK、完成。あとロープ5個っすね。ロープだ、ロープを探せー。 OK、 あ、ね、あ、もう3、ちょっと、どこだ。4と5がないぞ、4と5が。シコさん、4いた？ナイス。あ、なんか取っちゃった。取っちゃった？ペッカリの肉取っちゃった。ペッカリ取っちゃった？ペッカリ用ダメだよ。あ、いいっすね、シコさん。ナイス。あ、あざす。どこだ？あと1個、ね、あと1個だー。ツルですね。ツルないね。ね。この文字ツルなくない？なんか少ない。た、竹が多いから、多分ないんでしょうね、代わりにね。終わっちゃう、普通に。これか？よしよしよし、あった、シリコさん。なーい。あ、シリコさん、これあげるよ。持ってないんじゃないですか、シリコさん。こいつを、待ってね。あ、待って、あ、これ持ってるよ。お、あ、スイート持ってます。あ、やばい、違えよ。どうぞ欲しいわけない。これと、あとロープあったらスイートを作れるんで、そこに水食べとくといいかも。オッケー。ちょっとロープなかったです、すみません。ロープあったら、原住民いたから抹殺するわ。マジですか？ロープがないよ、ロープが。ちょっとロープ探していきますわ。原住民を生かしてお金って決めてるからよ。やべ。これもロープ取ってくる。そうする。ロやべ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 。ついついやべ。あ、消えて消えた。オッケーオッケー。あ、危ねえ。これなんだろう。ロープどれだ？なんかいる。ペッカリいるやん、また。まあ、ペッカリいる？いいね。ペッカリ捕まってるよ。あ、これじゃもう捕めちゃってもらっていいですか？肉にして。で、干しといてもらっていいですか？はいよ。お願いします。了解。あー、じゃあ、イェイ。ちょっと俺体洗ってます。すいません。いや、俺も超汚い体。それね、解体するとね、超痛くなるっすわ。マジで。いや、心はすげえ綺麗なんだけどさ、体だけなんか汚れちゃうんだよ、やっぱりね、言ってるとね。いやー、びっくり。え、先生もこれ、三汚れ。三汚れは、多分横に立ってると目が痛くなるです。洗いまーす。はーい。え、先生も水筒作りました？ココナッツの。うん、あるよ。はい、了解です。もう一匹どこ行ったんだ、これ。そう、水で一生懸命洗う。あ、しりこさん、鶴ね、さっき俺たちがさ、いた、なんかあったじゃん、湖。湖ってか、うん、汚い水のところ、あそこの前のとこにいっぱい鶴ある。やばい、なんか、オーケー。やばい生物いるかも。やばい生物、もしかしたら、ゲームやって。なんかゲーム楽しいんですよ、見ますね。違う。遠くで楽しそう。ピマ、ピマって言って。ワニいたんだけど、ワニ。え、ワニ倒そうよ。ワニ倒したもん。なんすか。一人でやってるんですか。いや、いますよね、そういう初めて一人でやっちゃう人。違うね、原住民追ってたらワニ出てきたんや。いや、いるんだよな。原住民追ってワニ出てきたんや、いきなり。うわ、見たかったな、ワニ。いや、ごめん。いや、でもなんかワニのいる場所っていうか、なんか分かったかもしれない。お前っすか、そういうとこにいるんだな、みたいな。でかったっすか、結構。
いやめっちゃでかかった。めっちゃでかいんですか。めっちゃでかかった。でもなんかのしのしのしとか言ってなんか変な声したなと思ったらワニだったわ。やばそう。わワニの防具とか作れんじゃね。ワニワニ。いやいやいや絶対作るでしょ。キンバイザサだ。なんだこ。ああやべえ、バックパックに空きががないって言われた。俺骨の釣り針や、初めて使い方わかりましたわ。骨なんだっけ、四つと骨の釣り針。ええ、骨四つと何で作るんだっけ。なんかあの吊るす用でしたわ、肉を。ああなるほど。ハーブ食べちゃおう、食中毒になった。釣り、あらま、え釣り食中毒なんだ。食中毒ってあれなんだっけ、中毒は、あのオレンジ色のキノコで、あの、あ水飲んだ後のやつだよね多分。そうっすね。え、それ違う。水中と食中毒違うよね。うん、あ、食中毒ゲーって入ってるんですか。あれ何だったかな、未知の実。あ、未知の実でいけたような気がするな。ダメだっけ。無理。イエローしてる。寝るしかねえ、食中毒。キンバイザさんのあれを取りたくて、うん、手元にあるセクション食っちゃった。あれなんかあれ、禁忌を犯してしまった。やっちゃったね、旦那。うん。やばい、肉がもう重くて帰られねえ。どうしよう。みんなに肉を。先生早く。肉を。もうそこ出来上がってます。あれどこだっけ、クロコダイルの肉が重すぎて持てへん。あ、シェフさん、道の花ね、あのあるよ、ここに寝床あるよ、道の花。あ、食中毒が治るっていう噂の道の花。キノコを食べてる。今ちょっと寝てます。はい。ワニ側ってないのかな。ワニ側のカバン作れそうっすけどね。ねえ、うちどこだっけ、なんか迷子に。あ、木炭、木炭、そうだ、木炭食ったら治るって聞いた気がする。木炭で治るっすか、食中毒。うん、ほえー、シロコさん持ってない木炭。今なんかいろいろ食べてるうちに治ってったよ。あ、よかったよかった。いやな、次から木炭とか。あ、シロさん食ったらいいかも。あれあれ、木炭木炭、ここに今サソリいた、気をつけて。ここいてよサソリ。え、倒したの。いや違う、今どっかでシャカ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 ってどっか行った、そのまま。怖、ロープ足りない。つ、うん、やっとロープを手に入れて戻ってきた。お、ナイス、いいっすね。今何が足んないんだ、水がやばいかも。あ、水ね、そこね、あのいっぱいあるよ、シロさん。ここ、ここどこ、こっちこっち行って、ここね、あの丸々で今ね入ってるよ。ここも入ってるし、ここにね、あの置いてあるから水飲めるよ。ここ、うん、ここもね、いっぱい溜めてあるから今。これ。うん。でプラスここっすね。欲しかったら。オッケー。ここ一個あるんで。まだ足んねえ。まだ足んねえ。ああ、ボール取っちゃった。だからココナッツあって拾ったら、こうそこに置いとくとちょうどいいっすね。わかりやすいんで。テーブルの上に乗らないんだけど。え、ボール？ああ、それ下手なだけっすね、うん。普通に乗ります。あ、だってこうやってね、なんかね、ちょっと横行って、こうっすね。はい、こうやって。ああ、あった。お、いいっすね。ナイス。この包帯がいっぱいあるんですけど。あれ、包帯いっぱいあるんですよ。今ありますね。あ、これ、シコさん、これ1個あげるよ。これ、これユリのやつはね、これこれ。うん。ワニの肉って普通に売ってるよね。でもちょっとあのタバコの包帯、ユニの包帯、歯の包帯。まああれじゃん、救急車じゃん。あ、シグさん、これ木炭1個持っていっておいたら、ここあるよ、木炭。木炭、未知のハーブ収集する。未知のハーブ食べたら食中毒になったんやな。シグさん、ここ、ここ木炭、木炭、木炭。やっぱよくわかんないもん食ったら良くないってことだよね。どこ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 、ここここに木炭あるから、この木炭を食べると治るらしいよ、食中毒。へえ。でももう治ってんでしょ今。うん、一応1個持った。ええー、行くわけで持って。バナナの種も2個あるけど。あ、じゃプランター作れよ俺と。鳥の羽24ある、いらない。オッケーオッケー、じゃプランター作りましょう。弓作んないんだったらいらないね。なんでこんなに。えっ、ー、とね、
ヒグさん、ここじゃプラント作ることして。はい。置くよ、ここに。うん。ね。この肉をやってるからいっぱい持ってるのか。丸太が、2本いる。4本だ。丸太4本と土でプラント作れるんだよ。OK。で、ここにあるっすね。確か骨となんだっけ、バナナ。骨と骨3、バナナの歯、ロープ2、それで防具だよね。あなたに体に強い強いものがつけますよ。鬼の皮取れない。あれ、キラトップ上がってなかったわ。よし、雨だ。あ、ミントさん雨だよ。あ、もうね、もう置いてますもう4つ置いてます。言われる前に置いてる。もう最近置いておいたんで。もうさすが、やっぱ水はね。いや、まあ大事だよね。世界の恵みなんで、ありがたくいただかないと。何個持って帰れるこれ。うわー、全然肉持っていけない。やばいなこれ。どうしよう、石っすよ。ああ、お腹すいたよ。肉まだかな。お腹すいて死にそうだ。よし、あいつはのたれ死にだあれ、おかしいな。なんだこう冷たい感じたまんねえぜ。結構時間かかんないね、干し肉ね。あ、そうですね、結構ありますね。結構っていうかめっちゃかかりますね、シンプル。結構腐ってる、ロッキー。どうしようかな、このあと。一応ウジ虫今2個持ってます。はい、何かって言ってください、どうぞ。よし、あ、しおさん、ここで丸太あるの。水飲みまくっちゃう。オーケー。丸太？丸太丸太。これは長い棒か。マジで。これ違う。あ、これ丸太か。オッケーオッケー。あ、これ持って行ってもらっていいですか？ここに丸太置いといたんで。オーケー。お願いします。これね。肉も欲しいせんだよな。3本もね。お、いいっすね。いいっすね。あの3本持ってきます。紙ありがとう。はい、持っていきます。はい、はい、ここに。はい、1個足んないっすね。あ、そう、あ、もう持っていってるんで大丈夫です。はい、でここに、あ、種っすね。でシルコさんの種持っていいですか。バナナ の種。あ、待って、先生なんすか今の。はい、しるこさんの種って。いや、もういい、はい、いや、もうちょっと聞いた。しるこさん今の、え、しるこさんの種、しるこさんの種入れて、そこに、バナナの種今入れてよ。まだ先生、だからしるこさん聞いてねえわ。何個入れんのこれ。え、1個だけ。いや、水、あと水が欲しい。あるよ。え、費用にうんちだったんじゃない、もしかして。あ、いるかも、確かに。うんちいるかも。うんちいるかも。しるこさんしたらええやん。さっきの全部しるこさんで割るんだけど。しるこさん、今うんちすればいいんじゃないそこで。え、ちょっと待って、ちょっと待って。出ないかも。まあ、急に出ないまあ、そう、電池なくなった。急に出すのはきついか。あ、オッケー。違いますね、今。びっくりした、今。ヒルついてる。ヒルついてる。掘りなさい。気がついたらヒルついてんだから。すぐついちゃうからね、ヒル。足だろ、どうせ。ほら。足なのか手なのか、一体どこについてるのか。あ、もう水入れたこれみんな。OK。あ、別にこれあれですわ。いらないですわ。あとのもんは。あと、そわそわ待つだけですね、これ。いや、違う。費用 99% って書いてる、これ。費用 99%。 ええ、だから鳥の羽並べてる人。費用ね、うんち1個で 100% になったよ。お、いいっすね。紙、あ、そういうことか。耕す水分 69%。 あ、水も入れなきゃダメなんだ。水でもさ、綺麗な水じゃなくてもきっといいよね。そうっすね、多分そんな問題ないと思いますね。ベビー、この水マジ汚ねえな。ベビー、ベビー、
赤いのはちょっと少ないな。肉か。いや、給水装置欲しいな。そう考えるとここで。コンゴブインクの肉腐敗。あ、いいっすね。収集する。それウジウジとパーティー行けるんで。とウジが一匹います。はい、お願いします。ウジは食べない。置いとく？ウジは持っとく。持っとく。持っとくと強い。はい。で、はい。ココナッツのこれを取って。Oh no. Oh no. Kidding me. これ一回。はい。ちょっと寝ようか。スイートを作った。お、いいっすね。ナイス。これで一回ちょっと待って、一回みんな寝たらいいかもな。体力今、あ、そうだし、6割ぐらい、6割ぐらい、干し肉が 寝たらすごいスピードでさ、進むから。ああ、どうですか。じゃあ一回寝ますか。そうそうそう、まあ朝だけどな、まあ寝るか。いい、まあいいでしょう。じゃあ寝まーす。はーい。31、おやすみー、さよなら。夕方や。オッケー。あ、雨降ってる。お、いいっすね。お、まだだな、結構かかんな。ちょっとトイレ行ってくるね。リアルトイレ。はい、よし。あ、じゃあ俺も行こう。はい、ちょっと、わしは水が、水肉か。肉食うかのう、そろそろ。マックスになったのう。うまい。いや、こういうの気になってたんだよな、ここにあると。さっき切っとくか。あれ？これって。あ、これか。よし。長い棒だよな、これ。はい。ヤシの葉じゃなくて、長い棒と、長い棒と、長い棒。はい。あと2本か。あ、これなんだよ。いろいろか？拾えたな。お、いいね。あと、バナナの皮なんだよな。あと、バナナの皮そないんだよな、ここ。どこだ、バナナの皮。めちゃくちゃバナナの、あったあったあったといいね。よし。いや、これ黒曜石欲しいね、マジでね。黒曜石があったらさ、すごい楽なんだよね。今、あ、ください。リアルウーバー頼むね。うん、よくね。もう今日の配信が長丁場なの確定みたいとかあるけど、そのもう一言で。いや違うよこれは。あ、違うっす。あ、もうお腹すいてみたいな。あーね、なるほどなるほど。もう完全飯食いながら、もうこのゲームのリアルサバイバーすんのかなと思って来たなこれと思いますけど今。いやいや、まあ白子さん眠くなっちゃうから。いやでも今日は白子さんなんか眠くならないんですか。どういうこと。今日は、今日はもう今日は眠たくないってやるかもしれない。いやいや、絶対眠たくないでしょ。うわー、マックなんかやってねー。マック何やってんすか。なんでやってんだ今日に限って。なんかさ、ネットでさ、お粥頼んでさ。お粥、うん、ネットで、はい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 、うん、ネットでお粥、温めたらできるお粥頼んでさ。ああ、はいはい、それがめっちゃうまくてね。うまいっすねあれね。俺も食ったことあるけどうまいっすね、うん、あれうまいよね。あのお湯で作るやつうまいっすけどね普通に。そうね、羽衣フースの。ただいま。あ、おかえりなさい。はい。先生おすすめのおかゆ何味ですか。今ね、梅干し、梅のおかゆ食べてる。もう鉄板最強だからマジで。いや確かに
もう元祖であり最強の梅干し、それは本当に。梅干しで食べるおかゆのうまさやばい。うまいっすね。うん、あと卵のやつうまいっすよ、卵雑炊のやつは。ああ、いいね、このツートップはもう外せないっすね。いいっすね。あ、ここ今給水装置2個作ってるんで、使いたい方使ってくださいね。千代子さん、おかゆ何好きなんですか？おかゆ？おかゆで好きな味。おかゆでも梅のやつかな。ああね、やっぱりね、うん、すごい遅くてうまいですもんね、本当にね。やっぱ梅なんだよな。梅しか具合悪い時とかに食べるから、おかゆ。あー、確かに確かに確かに、そうっすね。具合いい時は雑炊っすもんね、うん、確かに、うん、それはあるかも。お、しおさんいいっすね、それ。もうでも、もう終わってた。あ、いいっす、もう一個作りましたよ、もう一個。バナナの葉あんまないけど。まあそう、バナナの葉はない。どんだけ水どんだけ水溜めようとしてるんだよ。やばいな、マジで。やべ、またまたヒル。センキセンキ、危ない危ない、すぐヒルついちゃうからね、体に。ありがとうね。俺もついてるわ。ああっつって、この草邪魔なんだよな。食べてんのバレてる。俺もなんか頼もう。 OK。 いや、マックな気分だったんだけどな、完全に。ほら、スルメ食べてます。あー、スルメか、セムいいっすね。ヤシの方はちょっと邪魔なんで、ここ置いとこうっと。みんな今日何食べたの？俺っすか？まあミントさんも含めはこう視聴者のみんなも。ああね、みんな何食べたんですか今日？ウジ虫もしかして？今日はね、今日ね、おにぎり。なんかお腹減ったなと思って、おかゆしか食べてないもんな。わあ、バカなのか言ってんだ。なんか昨日さ、夜中になんか食ったらめちゃくちゃお腹の調子悪くなってさ。あ、めっちゃ気ぐっすね、それ。マジ？同じ。今日グリーンカレー食ったら腹壊しましたね、本当に。辛すぎて、それで本当最悪な気分になってさ。なんかもう本当に 最悪の、寝つくまでも最悪につらかった、ね。マジで最悪だったわ。まあね、朝起きれなかったもん、それのせいで。腹痛すぎて、腹痛いし。わかるな、それでも。もう最悪、もう起きたらもういい、もう本当に昼過ぎて、もう最悪の日でした。今日やりたいことあったのになっつって。なんかでもお腹痛いって思うときあれですよね。なんか動けないですよね、正直言って。なんかもう全然そう。あ、無理無理ってやつだ。そう、だからおかゆしか食べてなかったわ。ああね。そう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 。バナナちょっとできてきてんじゃん。なんすか？出てるんすか？バナナの木ちょっと生えてきてんじゃん。いいっすね。もうそんな生えてんすか？見て見て見て、ちょっと生えてる、ちょっと生えてる。気になる気になる。あっちあっち。あちちちちちち。お、あ、しおさんナイス、いいっすね。あ、出てる出てる、しおさんありがとうありがとう。出来上がった？これで。いいっすね。そうでも。オッケーっす。ナイス。これ入れる、この下に置くものがない。そうですね、ココナッツのね、あれがあればいいんですけどね、大きいやつがね。カメのコーラ欲しいっすわ、そう考えたら。屋根必要ですよ、マジ？屋根作るか。欲しいって屋根に行くの場所、屋根いるらしいよ。あ、マジっすか？あ、すいません、知らなかったっす、普通に。いや、俺も知らなかった、知らない。じゃあ、バナナか、向こうに余ってんで、持ってきますわ。オッケー。ヤシでしたっけ？屋根。ヤシかバナナどっちでもいい。ああ、今はじゃあヤシいっぱいここあるんで、ヤシ持ってきます。咲いてるのはここ10枚以上あるんで、持ってきます。オッケー。はい、葉っぱここ置いておきます。もりもり持ってきちゃうからね。確かに
肉干してんのに濡れてたらダメだもんな。あ、うん、確かに、なんかそう言われたら確かにそうだなと。スルメもやっぱ濡れたらね、えらいことになるからね、ブヨブヨになっちゃう、うん、確かに。まずくて食えねえぜ。これ骨組みがおっけないな。うそ、積んだってことこれ。おっけないな。まあでも屋根あ一応なくてもやれないことはないとは思うけど。まあそうですね。高い高いやつと置けないの骨組み。高い屋根、いやこれ無理じゃないかな。ここ置けないな。いろんな角度で試してるけど白くならないな。完全に黒ってことですかこれ、もしかして。いや赤だろ。いやい、ワンチャンバルコニー寄せどっか置いて、うん、バルコニー大作戦。あっ、いや、つくぞ、つくけど、いや、ここにかからなくなるかからない、これ。無理だこれ、無理だ。まあ、なくても大丈夫じゃない一応。いや、許せないっすよ俺。まあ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 、この星肉さえできればな、あとは普通に攻め込めると思うわ。でも一応進んでるよね、ちょっと進んでる進んでる、いや全然進んでるよ、全然進んでる。なんか集めといた方がいいものとかあるかな。防具がガチガチになったし。どうやったんだろうこれは。アルマジロ探すのちょっとな、難しいよな。ん、防具とかみんなあるよね。まあそこそこありますね。足がない。足ない。うん。あ、竹でボーグ作れるませんでしたっけ、確か。くれる。竹と何？竹とロープだったかな。竹バナナ、竹何個かバナナの葉ロープかな。あ、これかな、現実。いや、まずロープ取ってこよう。あ、え、ってか竹の海作れますわ。これかも、これかも。なんかって、なんかやったぞ、また。え、何？どうした？なんだこれ。ヒルだ。ヒルだ。え、やり、弓って、何でしたっけ？燻製とかできない、うん、いや、わかんない。わかんないな。これか？やったことないな。この下に焚き火置いたら進み早くなるとかあるのかな。あるんすかね。やってみる。やってみてもいいっすね、そういうのね。気になりますもんね、普通に。そんなことできるかな。いぶせんのこれ。ほんま？これなんだ？弓作りたいね。弓か。弓ね。ほんま？いや、なさそう。いや、ノートに書いてる以外のことはできないね。あ、ダメ降ってきた。ダメでしたな。雨降ってきた。家の屋根、バルコニー。あ、あった。あ、羽の2枚か。これ紫かな。ん？ピンク。紫はユリじゃないの？ピンクは？羽二つありがとう。ピンクタバコとかじゃなかったっけ？取っとく？まあ一応包帯と合体させたら毒に効くようになるよ。これ弓つくのめんどくさ。え、弓って長い棒とロープだけじゃなかったっけ。だって、え、竹の矢のこと。ええー、いや、あの竹もできますよ。竹も、竹と、え、竹の矢作れんの。ええー、今竹を作りましたね。弓か、弓か。そうそう、これです、これ。なかなか耐久値いくつ、それ。耐久値は高いですよ、これ実は。32やりますからね。あ、強っ。ええー、やっぱ竹硬いっすわ。どうやって作るの。え、タバコの花、この竹の、そう、で、いや、花じゃない、葉じゃない、タバコの葉じゃない、タバコの葉、葉、葉っぱ、葉っぱ。花は何？花は知らん。花は何も作れないと思うよ、今のところは。なんか作れると思うけど、今のところ分かんないかも。うん、この長い棒とロープっす、これ。これ先生、ここ置いてあるんで使ってください、これ。いや、でも俺さっき部族殺した時に弓もらってるからさ。わーおー。それ絶対ないです。安いやん。調べたら燻製が作れるらしい。え、マジ？マジ？炙れんの？あ、ちょっとやってみっか、じゃあ。
燻製肉は強いですよ、どう考えても。どっち行く、どっち燻製行く。でも左でしょうね、燻製は。竹の方行ってみる。ええ、燻製機があれば作れる。えねえわあかんやんじゃん、あかんやん。今回はダメですね、今回無理やん、星機からの合体。ああで、なんかできないってことか。なるほど、燻製マシーンが作れるようになれば。ないな、そんなの。お、いいっすね、ユミ。これで俺の部族やりますわ。まあ、ミントスさん、やれるな。うん、やれる。うん、え、なんすかなんすか。え、バカにしてます、もしかして。いやいやいや、やれる。いや、いるんすよね。ちょっとなんか、自分が先に弓使ってるかってうまいと思い込んでる人。困るわ。やれるか、ミントスさんなら。まあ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 、うん、じゃあ、あとじゃあ、ちょっと一緒に村破壊しに行きましょうよ。部族まあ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 、村、そんな部族がいっぱいいる村とかあるわけ？あるんすかね、ない気がする、今んとこ。いや、ありそうだけどな、でも。あ、どっかにはありそうだよね。でも俺、今日一回村襲撃したんですよね、5人ぐらいのところ。じゃあバグって物が持てなくなった。何それ最悪やん。なんか呪いがかかって、その後。あ、なんか部族いる。え、どこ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 、え、どこ、今行ってる。どの辺どの辺、今行ってる。水の方、水の方、水の方了解。全員抹殺しよう、全員抹殺しよう。オーケー、逃がすな。了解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 。部族だけは許さねえ。オーケー、やっぱ俺らが本物の部族だ。水穂って汚い水穂っすか、しごさん。そう、どえ、汚い、汚い方、村の近くの汚い方。汚い方。え、いる、その先で。うん、どこどこ、下を。え、これどう違うのかな。え、俺らの姿見えなくない？どこ？どこ？それをさらに超えてきたんだけど。さらに超えてきた？超えていった？近くじゃねえじゃん。どこ？え？ああどこ？あ、どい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 行こう行こう行こうや行こうや行こうや。僕にいたよ。行こうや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 。いや許せねえよそんなのよ。誰に断って入っていってんだこんなところに。おい、これ俺らの麻薬カルテルだぞ。俺らの麻薬売りさばく場所だぞこれ。この場所だけは絶対入ってくんだっつったよ俺たち。入ってくんなよこれ。ああ警告したはずだ、ここに入っていったら抹殺するって。その先にいたけどどこ行っちゃったか分かんない。もう帰ったこれ、もしかして。帰った可能性ありますね。帰っちゃった。何人いた？一人しか見えてない。一人しかいなかった。あ、じゃあ。あ、え？あぶ、あぶさんどうしたんですか？ガラガラ蛇の音がする。ガラガラ蛇の音がする。あ、頻繁ザサザサがある。オッケー。あ、取っちゃえ取っちゃえ。あれ、大事ですかねこれね。どこ行ったんだろう。はい。どっか行ったっぽいね。了解です。先生今包帯あります？大丈夫ですか？あるよ。オーケー、包帯3ある。あ、よくです、よくです。あ、蜂だ、逃げろ。蜂の巣がある。蜂の巣、蜂蜜作れんじゃねえの普通に。どうすかね、どこ、ここどれ、正面どれ。うえー、ぐー、ちょ、弓で撃ってみてよ。俺撃って撃って、やれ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 、みんな逃げるようにして、みんな逃げるようにして行くよ。オーケー、落とせた。お、拾っていいですか。お、いいよいいよ。あ、取れんじゃない。拾った拾った、蜂の巣取れた。ええ、あ、上の方はこれね、極上ですわ絶対。撃ったらとんでもない回復の仕方するんじゃないそれ。ええ、これちょっと食うの後にしますわ。ちょっとだけ今食うとかもったいそうなんで。もう蜂ずベッタベタ。まだ蜂ブンブンしてるよ。え、でも壊したよ。俺音当てないよ。俺には見えんだけどな蜂。そう、じゃあそれ槍投げて壊してみなよ。おう、行くぜ。お、いけ。はい。あ、お、出てきた、また蜂の巣。え、お前召喚されてる新しい蜂の巣が。あれ、あ、ここ取れた、蜂の巣。いや、ここです、ここ。見る前見る前。これなぁ、木の元、木の元。ここにあるよ、ここにあるよ、千代子さん。
そこそこ。あ、取れる。いいね。ナイス。うまいんだろうな、食ったら。やばいっすよ。だからもう蜂蜜べったべたに書いてますもん。制作する、食べる、壊す。食べる、壊すか。収集はないんだ。うん。お、当たったな。使える。え、もう金金牌ザサーめちゃめちゃあるんですけど。いいじゃんいいじゃんいいじゃん。もうあればあるほどいい。いいっすね。バナナの葉が欲しい。バナナの葉？あ、ベース置いちゃったよ。え、待って、金牌ザサーがあったとこなんか急にユリの花咲いたんだけど、目の前に目の前で。マジ？え？コンボじゃん。完全ボンボコンボしますけどこれ。いいね。あ、でも取れない。もうあれがなくて、石も木もなくなった。どうなんだ、あばらな。あった、はい、来た。骨欲しいっすね。制作で、あ、あ、でもここさ、誰かマチェット取った？いや、取ってないっす、俺。あれ、あるはずなんだが。竹の棒ん？何？竹の棒とロープ？何作りたいの？防具、防具。防具は竹の防具どうやって作るんだっけ？竹バナナの葉とロープは絶対いるんだよね。それが確か何個かだったかな。ちょっと竹の何の竹が必要なんだろうな。あ、なんか適当にやったらできたよ。竹の防具。お、マジか。ナイス。いいっすね。マジェットないね。よし、あ、よし、一回戻ります。寝たい。あれ、だが断れ。どうしよう。寝たい。今ちょっと戻っていってます。なにこれ。今回本当はですね、来ませんね、ピューマ。な、俺は押されたけどね。あ、だ俺ジャーマンに押されたけどね。確かに確かに確かに。うん。邪魔だこれ。どうしよう。あ、俺、また引いちゃった。何迷ってんすか、シルコさん。何が邪魔だって？アイテム欄が邪魔で、防具が拾えねえ。ああ、まあ、そうしょうがないですね。結構あるある悩みですね、それね。あるあるだね。なんだ、どうしたらいいんだ。うんちが邪魔か？食べちゃえ食べちゃえ、もうそれ。うんち食べたらどう、絶対やばいよね、バットスーサーっすかね。マジで寄生虫腹だからわんさか湧きそう。わんさか湧くね。乾いたかも捨てよう。こんだけ水収集するようにしてんの。石が邪魔、石捨てよう。でこうやって見たら乾燥ってマジで遅いっすね、出来上がるの。ん、いや、めっちゃ時間かかる。でもできたらめっちゃ強いからな。確かに。あ、整理してないのね。整理が必要だったのね。なるほど。あ、ちょっと防具何個つけたかな。1、2、昼了解。あ、1個ついてないわ。どうつけるか。竹の棒、ロープ2個とパンハね。オッケーオッケー。バナナの皮どっか余ってっかな。バナナがこの辺にいっぱいあるんじゃない？ないか。もう金牌ザハザサ持てないんですけど、もうこれここら辺入ってますよ。でも、あ、誰持つわ。いいっすか、ここっすね。ここ俺もう包帯がいっぱいすぎてやばい。え、本当だ。あ、バナナあったあったあった。俺と嬉しい悲鳴じゃないの。いや、本当にあんなになくてね、困ってたはずなのに。本当だよ。あ、やべ、あー、間違えてバナナが収集しちゃった。ああ、これは草ですわ。やっちまったな、俺。バナナの悔しい。バナナの蜂蜜の包帯作れるらしいよ。蜂蜜の包帯作らして、作らしてくんね。あ、いいですよ。さっきの蜂蜜貸して。オッケーオッケー。
どんなんなんのそれ。強いの。いやもうすぐ直したりしたその体。あそこ落としましたよ。あれどこだ。ここっす。ここ。ああ、オッケー。緻密の方で取ってみようか。石の。いや絶対やばいってそれは。うまそう食いてんだけど。でも蜂蜜っていうかあれですもんね。もともと殺菌作用高いですもんね。確かに。動物毒以外なら全てをかき消すことができるし。やば。もう最強やん。殺菌のオンパレードやそれ。殺菌のオンパレードだね。本当にやべえ。じゃあ蜂の落としたら蜂の巣探した方がいいな。そうっすね。マジで探すんですね。うん、確かに。寝ようシルコさん、寝ようよ、眠い。はい、ちょっと待って。これ竹の防具をつけたいよ。すげえな、烈焼風すべての傷に効くのね。ついた。強すぎなのでは、マジで強すぎるね。あ、これでも強そうだよ。はい。めっちゃバナナの葉持ってきた。寝ますよ。はい、すぐ行きます。すいません、すぐ行ってます。はい、お疲れです。寝ます。すやすやすやあー、すやしたの。オッケーっす、いいっすね。怖め。なんだこれ。やばい、肉がね、時計が鳴ってる。もうちょいでできそうな。あ、お腹と水がやばい。お腹と水。タンパク質と水がない。タンパク質あげますよ。はい、水飲もう。タンパク質。あ、これミントさんだった。それミントさんやったわ。あー、どうも見てくれ。食べた。ミントさんにあげて。うまい。シルコさんにあげて。もう食べちゃったか。ない。マジマジ？ゆくさん、はい、あげるよ。今タンパク質赤ゼロです。いや腐ってるやんけど。え、これやばい。え、マジ食ってるの？え、食ったよ。やばいなこいつ。これは。いやもう一個あげるよ。バックの肉じゃんこれ、もったいな。いいよ食って。え、どれ？あ、これ。大型猫のやつ。ゆくさん、お瓶これあげるから。はい。いただきます。はい、これシルコさん、水分これに入れねえよ。あげるわ、ここやって。やばいな、こいつ。あー、おねえこのゲーム。やめらんねえぜ。制作する、収集する。何がココナッツ収集する。あ、それは収集するとあれやね。ええ、あれにやる皿ができる。ね、そうこれ食べちゃうの。あら、ええ、食べちゃいます。食べていいよ。え、食べてよかったな、これ。いいよ、ココナッツ食っても。これ木のスプーンってこれ何使うんですかね。今思ったんですけど、木のスプーン。いや、わかんねえ、なんだろうね。結構謎なんですよね、あれ。食べてみまう。キノコないか。何でも食べちゃう。なんかもうグリルの上がココナッツボール畑になってる、うん、今。これあんたでしょ、全部置いてんの。めちゃくちゃ置いてますから、今。あんたでしょ、その祭りしてる。マジで干されないね。うん、でも、ね、干された時の強さやばいんだよね。やばいっすね、ほんとあれは。うん、肉、生の肉ならあるよ。干せる場所になったら欲しいよ。いや、もうない。それか、まあ、焼いて持っとくか。焼肉？うん、生だと本当に速攻腐っちゃうから。10しかないのか。いや、亀の甲羅取りに来て、マジで。どこだ。亀の甲羅欲しいね。欲しいっすね。集、うん、水器を下に置きたいもあれば。めちゃくちゃでけえかんな、あれ、容量。大容量っすかね、ほんまに。うん。青いキノコないのか。肉は生で食べるとやばいからダメ。蜂の巣はどうする？蜂の巣は包帯使うと食う以外になんかあんのかな。蜂の巣食べてみるか。
町を救ったらどうなるかちょっとやってみてよ。うん、なんかめっちゃ回復そうだなっていう感じあるけど。めっちゃ回復そう。うん、炭水化物25、小気度10。うわ、すげえ。あ、小気度死ぬほど回復するな。え、もろこしあった。うわ、めっちゃ欲しいんだけど、もろこし。もろこし？トウモロコシめちゃくちゃでかいけど食ったらとんでもなく回復するんだよね。マジっすか？そんなの？やっばいよ。やっ、えっくい回復ですけど。マジであんまりない。神ゲーかな？それは。モロコシ見たことない。ないんですよね、実は。あら。ちょっと見せてくださいよ、モロコシ。いや見たいな。お前あれだろ。え？あれだろお前。メイプルストーリーのさ。ええー。レアな装備ドロップさせてお前盗むやつじゃん。あの見たいなーっつって見せて見せてーっつってちょっと見せてもらっていいっすかね。そんな強い装備持ってるさ見せてもらっていいっすかっつってすごーいっつってちょっと持っていいですかっつってすごいスピードで取ってログアウトするっていうやばめっちゃ横行したからなそれ。いやえそんなのが横行したんすか逆にちょっとしてたしてたしてたやばやばかったよ。いやでもあのゲームみんなねやっぱ優しい気持ちでやってましたもんね多分だけど、うん、その中で優しくない気持ちの気持ちがまあするんだよね。あ先生はもちろん落とさせてた方ですよね。見せてもすごいコッピーね。俺落とさせてた、ね、やばアウトなんだよな。やってねえわそんなこと。なんか詐欺にはあったことあったけど軽いね。ああね、うん、自分で やろうとはさすがに思わなかったな。俺も詐欺やったことありますよ、MMO で。一回。なんかあの、評価システムってあるじゃないですか、MMO ってよく。物を作るのに対して。で、それに対して、なんかあの、俺に金っていうか、追加ゴールだったら、俺が武器強化すると 100% 成功するんだよねって言われて、金払ったら、そのままとんざされた。そう。マジかよって思って、ゲーム内までなくなったよ、それで。やめましたね。うぃなそれ、もう二度とやんねえとってメモ。それはクソなえるね。マジでないバスはオカルト的なね。そう。いやでもやっぱりね、分かんないとやっぱ死にたくなっちゃうんですよね。まあ分かるよ。そう、えマジかと思ってすげえなこいつとってこれボールちゃんと上向いてないとダメだよね。あダメですダメです、上向かないと水には入らないです。なくないもろこし、えどこにあるっつってみんな。モロコシ見てえな。モロコシなくないか。見間違いじゃなくてみんなそれ。先生騙されてるんですかもしかして。いや俺騙されてる可能性はゼロじゃない。いやでもないんだよな、見当たんないけどな。だけど意外に見落としてる時ありますよね、なんだかんだ言って。あれみたいな。でもなんかでかい人の近くないけどな。あんのこれ。そうそう冒険行ってもいいかもしれませんね。確かに、まあ、肉できてんだったら行きたいんだけど。あ、肉がそうか、わかった。そう、それができたら行きたいんだけどなっていう気持ち。確かに、それある。雨降ってきてすぐ湿っちゃう。しめしめの実の能力者、あ、おいしい。錆びた斧が落ちてるよ。錆びた斧？斧？斧？うん。へえ、それいいっすね。何それ、いいじゃん、使えない。ここに落ちてる。これ、あちちなのでは？いいよ。誰か斧使いたい人使えない。ええ、どうぞ。使ってくれて。誰も使うのかい？いや、ミントスさんでしょ、やっぱり。近接といえば。ああ、確かに確かに。じゃあ自分に対していいですか？すいません、なんか。近接といえばやっぱミントスさんだから。どこっすか、サビトの。なんか、サビトの。なんか横でなんかくれんのかなとトランシーバー持ち始めたちょっと待って、なんでなんだよ。ここにあるここに。ああ待ってください、ちょっとヒちょっと火の出前本当なんの。オッケーオッケー、なんか見間違えちゃうくて。あここっすか。ああ本当ありがたいと。なくない。モロコシ食いたいけどさ、あるもんなら。あそうです、シルクさん、使用中だって跳ねてもらっていいですか。見たら絶対戻るんじゃない。ちょっと持てないですか。オッケー。あそれはせいぜいで使用中なんだ。あ、そう。言っちゃった。あれバックパック空きがない。ほんまかい。あんのかな、せいぜい。あ、オッケー、いけた。
いや、斧は強そうだな、マジでもこれ。マジェット？ええー。マジェットは耐久力 100% かね。あ、95% ある、錆びた斧。めちゃくちゃ強いですね。え、強っ！あー、さます。うん。肉あと、長いな。いやでもあと1回寝たらいけんじゃない。そうっすね、寝ますか1回。じゃあみんなで寝るべ寝るべ寝るべ、寝るべ。ほな、おやすみなさい。寝まーす。はい、おやすみなさい。はい、すやん、なんだ、目が覚めちゃった。あの、はい、すいません、はい、はい、ちょっと寄ってきちゃいました。あ、それはね、それは休んだ方がいいっすよ。ちょっとこれアイテムとか置いていった方がいい？いや、セーブして普通に。あ、なるほど、それでいいのか。大丈夫だと思うよ。ここに、あのあれっす、ここに、こっちの寝るところにあれあるんで、ウジ虫だけあげる。カレンダーあるんで、いっぱい貯めたウジ虫あげる。まあ別に、まあそのじゃあ物とくか。うん、そうそう。ウジ虫ありがとう。あと包帯いっぱいあるからあげる。しかしひしくもあれですね。前と同じところに行きましたね。そんなやばい。やばいやばい。持ってるけど。包帯屋さん。今回は包帯いっぱい拾ったからあげる。包帯マニアじゃないですか。めちゃくちゃお腹減った、やばい、死ぬ。リアルにリアルなんすか。リアルに腹減った。リアルに腹減っちゃった。リアルに腹減った今。めちゃくちゃお腹鳴ったもん今。俺もお腹食いてえな。マック食いて。いや、マック食いて。マックうまいっすかね、やっぱ。肉食いて。どうすると。ちょっと待って。なんかないかな。よし。いや、もう一個作っておくか。念には念をしておこう。じゃあちょっと、すみません。はい。離脱します。はい。お疲れ様です。お疲れ様です。はい。セーブして終了。あ、そうですね、そうですね。セーブして終了したら別に問題ないんで。はい、お疲れ様です。はい、お疲れ様でした。はい、バイバイ、またお会いします。お疲れ様です。はい、結局ちょっと、ええ、まあここからは進まなかったけどね。最初出だし悪かったな俺の。いやでもぶっちゃけ次やるときやるじゃないですか。こう肉の特化できるんじゃないですか。こうちょうど。確かに確かに確かに。2人のデータでやります。じゃあ。そうっすね。確かに確かに。これなんか置いといてあげた方が、しぶさん、いやいや、そうですもんね。一回セーブして。OK。じゃあ俺もじゃセーブしとこうかな。じゃあ1回出ますか。1回セーブして終了。はい。そ、問題俺自分のセーブどこあったかな。できてたのかっていうね。16、あー、オッケーオッケー、シングル関係ないな。オッケーオッケー、行きました行きました。でもいいっすね、ちょうど前やったとこまで行って万全な体制になってますか。あれ次やるとき、もう次はマジで余裕っしょ。いやもう巧みになるでしょ、シルコさんも次で。シルコさんそうだね。まあ次やるかどうか分かんないですけど、しろこさん。もうクリアしたんでしょ、ね、できるかちょっと怪しいな。2時間ぐらいでやっぱ酔っちゃうからね、しろこさんね。難しいかもね。まあでも、次は多分バケツ横置いてやってくるんじゃないですか。ASMR と同じにバケツ置いてやるか、おえーって言いながら横って。やべえやつじゃん。やる気じゃねえっつって。やつやべえやつ酔っちゃうとやっぱりね、できないですからね。
それは俺もなんか違うゲームマイクラで酔ったことあるから確かに優しくしなきゃと思っちゃう。マイクラで酔ったことあるやん。そうなんそれ。俺マイクラを、結構やんなかったりってやっぱそこなんですよね。なんかそうなの。マイクラ酔うマジ。俺マイクラは別に嫌いなくちゃないですよ。お作るの好きなんで。だからマイクラ、いや嫌いではあるだろ。いやいやでも嫌いではあるだろ。最近ちょっとね、やってますもん。なんか探してますもん今モッド。マイクラのホラーとかの、どんなモッドよ。なんかホラーモッドとかあってなんかこう明かりのなんかとこ、いいなやめて、俺もそんなのあるんだ。あります。じゃあ今から。いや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 、マルチ、それ二人用なのそれ。いやマルチプレイ普通にできますね確か書いてあったんで。マイクラマルチプレイ、のモッドとかあるんで、まあ、そういうのもまたいいなって、いや二人でできるやつなんだったら別に今からやってもいいっすよ。じゃあちょっと探します今から。多分ありますよ。見た時はありましたよ。ちょっと見ていいですかじゃあ。いいよいいよいいよ。ちょっとみんな待ってね。みんなちょっと待っといてね。ちょっとみんな待っといてね。マイクラマルチと探してくるからね。先生モッドの入れ方わかりますか。大丈夫ですか。モッドの入れ方しかわかんない。へえ。俺よくわかんないね。教えていいですか。そっと探してくるんで。あれ。ど素人なんでよろしくお願いします。でもなんか最近発見したんですよね。マイクラのホラー。あ、これ、あ、これかな、確か。ちょっと待ってくださいね。なんかな、食べたいんだけど、食べたいもんが見つかんね。食べたいものは見つからない。なんて贅沢な。確かに言われてみれば。あれこれそれ用か。そう。時間も時間だかし。時間も時間だしな。うん、確かにお腹空く時間でありますね。やばいもの減ってる今。よだれやばい。よだれがやばい。よだれしか出てきてない。もうけだものじゃないですか。もうそこへ。よだれが。なんかオムライスみたいなの行ってみるか。オムライス。あ、これいいな。先生ありました。お、サバイバルホラー真相に住む下水処理場からの脱出という。ちょっと待って、どのぐらいですか。一人オア二人プレイ。何プレイ時間。120分です。推定クリア。ああ、まあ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 。これじゃあちょっと行くか。あ、ここ貼ったんか。邪魔すぎない。じゃ先生とこ貼りますね、一回これ URL。 OKOK、 じゃあホラーマイクラ。ちょっと一回これ配信聞いて取り直した方がいい。もう見やすいかもしれませんね、枠。これまでいきますよ、枠。確かに俺はちょっと YouTube からミルダムオンリーに変えますんで、じゃあもしね、マイクラホラーディオプレイみたいなね、ミルダムで見ていただけると。はい、そしてね、25万人ね、みんなね、スーパーチャット本当ありがとうございます。おめでとうございます、本当に。ありがとうございます、ありがとうございます。またね、改めてまあ誕生日含めてね、8月18日にね配信しますんで、改めてよろしくお願いします。本当に皆さんのおかげです。本当にミントスさんのねおかげでもちょっとあるんでね。いや絶対思ってねえ。聞いた、みんなすげえコメントがね、のおかげでもあるんでね。やっぱさ、まあ一応言っといたるかみたいな感じでしたよね。おかげでもあるし、やっぱ花ちゃんのおかげですね。いや絶対そこなんですよ。100そこいきます。俺もずっとなってもそうだね。っていうことなんでね、そこなんですよ。全てはもうそこっていう感じなんですけどね、正直な話。間違いないです。はい、
じゃあ、引き続き見るためで、もしよければよろしくお願いします。じゃあ僕ちょっと一回枠取るんで取り直しますんで、お先生の方はまた後で読ませてもらいます。ということで一回ここの枠閉じます。ちょっと失礼します。はい。